最初マンツーマンですね。あ、昨日はねゾーンが多かったですよね。そうですね、基本的にはゾーンが多いんですが、昨日も後半はかなりマンツーマンを多く使いましたね。オープニングシュート、ビュフォードが沈めた。はい、阿部がキックアウトパス、安藤スリーポイント2連発。いいですね、阿部選手冷静でしたね。そうですね、日経待ち構えていた。ここは外にパス経由してパスフェイダーウェイ気味に決めてきました。選手いいですね、パンアラウンドフェイダーウェイ狙っていましたね。そしてスリーポイント自ら打ちました。ビュフォー選手飛んできましたね。忍者ダンクです。今日浦野がポイントガードとして入っています。デンプスブロックに合いますが、あ、決まります。こういった1本大きいですね。ワイサンバーはスリーポイントの成功率が 32.6% です。今日決めていますが、安藤深めのスリーポイント決めてきました。さすがの安藤選手でしたね。返していきました。そしてこれが指示を与えて小野からスミス、ここで手を伸ばして取った。まだペイントの外です。ジョンソン、ニック系来れる、フェイドウェイ、いやいいですね、柔らかいですね。ただ島根ファールもチームファール溜まっていますから、やはり富山としてはそこをどれだけ突き込めるか、ここは一つポイントかもしれませんね。いやジョンソン選手、ジョンソン、デンプスがここはゲームコントロール、ボールをコントロールしてポストアップしている状態のスミス、ここからデンプスに入ってデンプスブロック、ビフォード、ビフォード選手でした。左の位置、トップの位置の安藤ですが、安藤谷口を使って再びビフォードです。なかなか入れない、フローターのシュート、あ、決めてきました。ビフォード選手が上回りましたね。ペイントタッチをする動き、松井、水戸から松井へ、松井キャッチャーのシュート、スリーポイント、いや来ましたね。これぞ松井という素晴らしいシュート、美しいライン一つ打開しましたが、まだ5点差。松井からスミス、ポストアップ合わせてジョンソンタップ、いいですね。安藤がもらってダブルチーム、はい、もらって変わった、阿部が打ち切る、いや決めました、これは素晴らしい。スティールを狙っています水戸、ニカを使ってスクリーン、そしてニック系のスリーポイント、これは大きい、ビッグショットですね。背負いながらパス合わせ、あ、そしてブロック、ジョンソン選手後ろから素晴らしいブロックですね。早めの野崎スリーポイント、決まりましたね。繋ぐようなインサイドに投げられるといいんですが、まあ、そこはかなり警戒していますね。松井が早めのシュート、あ、これでも沈めてくる、これはビッグショットですね。素晴らしい、そうですね、時間を使います。さあここでブザータイムアップ。そうですね、まあ本当に最後までなんとか粘った富山も素晴らしかったですが。